ツマグロスケバは、雲んに似た、やや大きい昆虫で、羽は透明で円が黒い。体長は7から9ミリメートルで、しかし羽端までを見ると11から15ミリメートルになる昆虫。体の色は全体には、暗褐色をしている。頭部は、中央が前に少し突き出し、淡褐色だが多少緑を帯びることがある。頭頂部に三畳の隆起した線があり、その中央のものが、 多少低く、また黒褐色の反紋がある。副眼は暗褐色で、単眼は暗赤色。触角の節は淡い黄色に暗褐色の下流が多くある。前胸世は暗褐色で淡い色の細かい反紋を散らし、中央には縦隆起がある。小立て板も暗褐色で3畳の隆起線があってその部分はやや色が薄い。前肢は透明で、 末端に幅広い帯があり、また前の円沿いにも反紋があり、それらはいずれも暗褐色をしている。この暗褐色の帯藩に無色の小さな反紋を持つ個体がある。孔子も無色で末端が暗褐色になる。本州、四国、九州から南西諸島に分布し、平地に生息する。赤目頭の枝先などで見られる。その他の樹木の上にも出現し、 秋に見られる。以下、主として、石井保花編、P303ABE 等保花編、P157HATABE 等、P101、ありがとうございます。